来ました、2人揃ってひな壇。遅くないですか、遅くないですか、2人揃ってひな壇。いや、ほんまっすね、ちょっと時間がかかりましたけど。っていうか、ね、悔しいっす。何がっすか、何が詳しいっすか。いや、なんかずっと浮かない顔してるんですよ。今日いろいろ、いろんなものを蹴ってきたんですよ。どういうことですか。家族旅行とか。ああ、3連休ですもんね。だから相手が微妙って言ってるんですか。いや、そんなことないです。でもブレイキングダウンが一番大事だろ。家族も大事ですけど。いや、山本さん、ハイメさんへのリベンジかと思いました。ああ、もうハイメ君言ってきたらやろうかなと思ったんですけど、なんか僕から吹っかけるのもどうかなと思って。なんか今ね、まあでもどっかでいつかできたら。いやー、でも2人揃っての勝利って今まではないわけですよね。一回もないですね。今回はあるやん。ないよ。セブン、あ、セブン買ったか。負けたみたいになってるけど。いや、でも2人揃ってはないでしょ。いや、セブン2人揃って買ってます。あ、そうでしたっけ、はい、失礼しました。いやいや、僕も忘れてました。俺が買ってると思ってへんから。今回2人とも4戦目なんで、2人ともすごい強い相手ですけど、はい、しっかり頑張ります。お疲れ様でした。はい、お疲れ様です。あの、お仕事の方は、バーの方は盛況ですか。だいぶ盛況、大盛況。いやいや、もうおかげさまで。じゃあお金には困ってないということで。いやいやいや、もう時計。いや、やめてください。いつも飲みに行きます。2人とも奥さんとお金と手にして、あとはいろんなものを、あとはブレイキングドリームだ。いやいや、もうお金ない若手にそろそろ譲ってくださいよ。いやいや、もう2人とももう居座って。全然譲るっつってたじゃないですか、そろそろ。何か言いました俺。負けたら譲る。負けたら負けたでしょ。うずとかって言うから。いや、デル君に負けた時もう出えへん言うてた。あ、そっからもう出まくってるから。まあ、松井健とかいう人も出ないとか言ってひな壇座ってるらしいんで。そう、座ってる最後までずっと座ってる。しかもすごい態度悪い。態度悪かったですか。態度悪い。あ、でもいや、態度悪い。めっちゃいい子っす。はい、ありがとうございました。2人揃って頑張ります。お疲れ様でした。お願いします。高堀チャンネルよろしくお願いします。登録ありがとうございます。疲れ中ありがとうございます。ありがとうございます。